よし、では行こう。俺も行くからな。それにその方が行きやすいだろ。この場合、感謝すべきなのかな。俺はあんたのために行くんじゃなくて、リディアのために行くんだ。だろうね。僕も一緒に行きます。ダメだ、君はここに残ってくれ。なぜですか？どうして僕だけ？あんたみたいなひ弱なやつ、戦力になるわけないだろう。それはポール、君にはここで待っていてほしい。帰りを待っている人がいるというだけで人は強くなれるんだ。だから君はここで僕が戻ってくることを信じて待っていてくれ。伯爵、わかりました。ありがとう。必ず、必ず戻ってきてください。リディアさんと一緒に。あ、リディアも一緒に。必ず。ようやく、ようやく来る。その時があいつの最後だ。そして俺が青騎士伯爵に。何に許しを乞いたいのですか？勇ましいお嬢さんだ。長々と待たせてしまいました。さあ、行きますよ。伯爵に合わせて差し上げましょう。おっと、そうはいきませんよ。俺は女でも容赦はしない。お前は宝剣との取引材料として生かされているだけだ。行くぞ。ここか。そうでございます。
ありがとう。君はここでいいよ。君まで戦いに巻き込まれることはない。伯爵、お嬢様をお願いします。分かってる。僕の大事なお妃様だからね。それでは。さて、これからどうすればいいか。エドガー様、ニコさんがいません。ニコ？はい、来るときは確かにいたのですが。あんな猫いてもしょうがねえだろ。ま、否定はしないけどね。いや、そうでもねえな。エドガー様。なるほど。ニコの聞き察知能力は一流だからね。これを予期していたかもしれないな。どうなさいますか、エドガー様。一匹ずつ倒すのは面倒だね。数が多すぎる。仕方ねえやつらだな。ここは俺一人でいい。君だけで。無理はしない方がいいよ。誰がするか。この程度の犬、水星馬の俺にとっては何でもないんだよ。ただ言っているというわけではなさそうだね。当然だろ。いいから早く行け。そしてリディアを助けろ。分かった。ここは君に任せる。よろしいのですか、エドガー様。彼がやると言っているんだ。それで死んでも自業自得だろ。そうですね。誰が死ぬか。さっさと行きやがれ。行こう、レイブ。はい。リディア。ようこそ、伯爵。ユリシス。お待ちしておりましたよ。そう、待たせてすまなかったね。いいえ、お約束のものは持ってきていただけたようだ。それで満足です。さあ、宝剣をいただきましょうか。この宝剣は僕のものだ。君に渡すために持ってきたんじゃない。ほう。この女がどうなってもいいと、見捨てると。やはりあなたの心根は私たちと変わらない。エドガー様は貴様とは違う。伯爵、あなたの犬は甘い。ここにいる黒曜犬が女のそばにいるだけで私が丸腰だとでも思いましたか。
行け。大丈夫、気を失っているだけのようだ。これで邪魔な犬はいなくなりましたね。だったら君の犬も下がらせてもらえないから。これじゃ不公平だよ。そうしたいのは山々なのですが、そうするとこのお嬢さんはまた逃げようとしますからね。もうしばらくこうさせていただきますよ。リディア、逃げようとしたの？悪くないよ、君らしくていいね。さすが僕のリディアだ。それに逃げようとしてまで僕のところへ帰りたかったんだろ。僕への愛を体で表現してくれたわけだ。指輪？そういえばその指輪してくれてるんだね。僕と結婚してくれる気になったんだ。というわけでユリシス、僕たちは君のくだらない遊びに付き合ってる時間はなくなった。今すぐリディアを返してくれ。これから彼女と結婚しないといけないからね。あなたはご自分の立場を分かってないようだ。私はこの女を今すぐにでも殺すことができるのですよ。その手の宝剣をこちらに。それともあなたを先に殺して差し上げましょうか。黙れ女。無駄ですよ。あなたにその宝剣は扱えない。俺が本物の青騎士伯爵だ。剣で防いだか。だが剣は盾にするものではありませんよ、伯爵。
やはりあなたにその剣はふさわしくないようだ。君には扱えるとでも？もちろんですよ。俺にはあなたと違って力がある。青騎士伯爵から受け継がれた力がね。行け。やった。やっと手に入れたぞ。これがメローの宝剣、青騎士伯爵の剣だ。伯爵、確かに返していただきましたよ、私の剣をね。ユリシス、君には過ぎたものだ。その剣を持つ品格がまるで備わっていない。いやし、君にはね。その状態で人の神経を魚でできるあなたはさすがですね。手始めにあなたを殺してあげますよ、伯爵。いいえ、もうあなたは伯爵ではない、テッド。伯爵でも何者でもなくなったあなたにあるのは絶望のみ。どうせ生きていても仕方ないでしょう。情けをかけてもらえるなんてね。おい、リディア、リディア。お嬢様、お嬢様。リディア、無事か？今助けてやるぞ。あいつと黒曜犬の注意が伯爵に向いてる今しかないんだ。いいか、リディア。よし、行くぞ。お任せください。さあみんな、お嬢様をお助けするぞ。
今だ、リディア。死ね。ディア、来るな。愚かな女だ。剣が動かない。どういうことだ。貴様。これは返してもらうよ。それから僕の大切な婚約者も。リディア、やっとこの手に触れることができた。リディア、君は再会を喜んでくれないの？僕は君に会えなくて身も心も張り裂けそうだったよ。それとも嬉しくて言葉も出ない？
冒険がリディアの前で止まったことだね。リディアの僕を思う愛の力かな。君に剣が届く直前、指輪が小さく光った。本当だ、輝いている。それにリディアを切ろうとしたのがこの剣だったからじゃないかな。夫が妻を切るだなんてあってはならないことだよ。おのれ、殺せ、殺せ、どいつもこいつも俺の邪魔ばかりしやがって。なんだ。今宝剣を振れ。宝剣を。大丈夫、僕はここにいるから。我が主よ。誰だかわからないけど君に従おう。剣を振った直後、ユリシスの叫び声がした。おそらく黒曜剣も一緒に。剣から声がした。我が主と。そうかな。リディアがそう言ってくれると信じられるよ。
大丈夫。ユリシスにやられたところが少し痛むだけだよ。ありがとう。そんなことないよ。でもみんな無事だった。それから多分ケルピーも。あ、でもあいつは死んでてもいいかな。ライバルが減ってくれれば助かるしね。それからポールも僕たちの帰りを待ってるよ。みんな君を心配してたんだ。でも僕が一番君のことを思っていたよ。これは誰にも譲れない。君は自分が役立たずだと言った。でも違うよ。僕は君が役立たずだなんて思ったことは一度もない。聞いてリディア、僕は君のおかげで青騎士伯爵になれた。そして今も青騎士伯爵としてあり続けている。それはリディア、君が僕のそばにいてくれるからだ。他の誰でもない君が、君がいてくれたからなんだよ。僕のフェアリードクターは君にしか務まらない。君じゃなきゃダメなんだ。好きだよ。君がユリシスにさらわれたと分かって、僕の中には君のことしかなかった。そして君への思いが膨らむばかりだった。これが僕の嘘偽りのない本当の気持ちだよ。信じてくれる？リディア、僕のために涙を流してくれるのは嬉しいけど、笑ってほしいな。笑って。
リディア。僕は君の優しくて温かなその笑顔が何よりも好きだから。撤回なんてさせないよ。その言葉を僕に言ったんだ。わかってるね。リディア、もう絶対に離さない。愛してる。いつも追い続けていた夢は いつか追い立てる現実へと消えそうで、明日が訪れる。